はようございます。ちょっと地震大変でしたね。はい。私たちのところはね、とりあえず物が倒れるくらいで大きな被害ありませんでしたけど、はい。本当ね、大変な思いされてる方もいらっしゃると思うんで、早くですね、この状況を脱せれたらと思います。しかし地震で、大雨で、暴風で、またこの暴風雪ですか今。そうですね。本当いい加減にしてもらいたいですね。寒いです。できる限り負けずに頑張りましょう。はい。では今日も一日頑張りましょう。おう。
はい、お疲れさんでした。お疲れ様でした。結局雪止まずですね。結局大変なことになってましたね。なってましたね。悲しいですが。はい、お風呂のお湯を全部出したような感じです。はい、はい。まあ次回こそ心折れずに頑張りましょう。はい。では次回こそ頑張りましょう。おー。